美しい光、この輝きがもうすぐ手に入る。セーラーギャラクシア、それは破壊の戦士。まさか。早くおいでセーラームーン、お前の墓場よ。本気で戦え、出ないと。この銀河を救えるのはセーラームーン、あなただけ。私たちは一つになってこの星を守るのよ。できるかしら。本当にあなたの知る未来は未来なの？私は信じてる。必ず私たちの未来はやってくる。時間がない。君がしっかりしていなければこの戦いは負けてしまう。仲間が命を懸けて私を守ってくれる。そんな私だからこそ私にしかできないことがある。行かなければ。銀河でどんな戦いが待っていても僕らは君のそばで力になる。